ことを一人でやらなければなりません。このオルガンはフランスはパリから5年前に日本に持ってまいりました。ただのボール紙の板に穴が開いてるだけでございます。27段階の穴が開いておりまして、これが全て音符になっております。ただいまフランスにもこのオルガンを作れる人がたった5人ほどしかおりません。日本に入っている台数が約40台から50台、フランス全土合わせても200台くらいしかないという、その5分の1が日本の方に入っております。こんなところにも経済大国の日本の象徴がされております。